ありがとうございました。生活感の生活感です。暑すぎる。暑すぎるよ。はい、ということでね、本日、6月24日、暑すぎて死にそうです。なんか今日から急激になんか暑くなってますね。ちょっと、髪がいい感じになんか結べていない。結べていないんですが、ちょっと暑すぎたんでね、ちょっと緊急で動画回します。皆さんどうすか最近。暑すぎやしませんか。マジで。もう、尋常じゃない暑さ。もうね、本当に今年一暑いですね、これは。まあ、当たり前か。いやー、本当にね、苦しいっすよ、もう。もうね、もう、マジで夏バテがやばいですね。僕ですね。本当にね、運動したいなと思ってね。もう毎日、走るか、筋トレするか。まあ、正確に言うと、走るか、散歩プラス筋トレ。このどっちかをね、毎日やってるんですよ。で、まあ、ある日は走って有酸素運動して、まあ、エネルギーをこう消費していって、で、ある日は、散歩をして、まあ、その、最低限の有酸素をしてから、なんだ、家に帰って筋トレして、無酸素運動で筋肉をつけると。そういうことしてるんですけど、さすがに今日はね、なんか筋トレしてる途中も暑すぎてね、やめました。ああ。いや、本当にね、もう、暑すぎるとね、やっぱやる気とかもね、なくなるっていうかね、なんか頭が痛くなるっていうかね、なんか、僕いつも、起きたら、まず、なんか、パソコンとかめっちゃいじるんですよね。ちょっとこう、ピンってなってんな。パソコン、なんかすごいこれ、これ、髪のボリューム少なすぎる人みたいになってる。なんか海外のサッカー選手にいそうな、めっちゃどうやって髪やってんのみたいな。はい、まあ何の話だっけ。あ、そう、起きてパソコンいじるんですよ。まあ本当に僕にとってなんかまあ仕事とか、仕事って言うとなんかちょっと硬いんですけど、なんかなんて言うんだろうな、まあ僕のやりたいことですよね。なんか、まあ今だったらだからブランドを拡大していくと。これはね、もうなんかゲームみたいなもんなんですよ。うん。というかなんか人生ってゲームみたいだなっていうふうにやっぱね思うんですよね。うん。なんか、どうせ死んだらもう何も残らないじゃないですか。それゲームと一緒じゃないですか。ゲームって別にクリアしても、なんかクリアしなくても何にも残んないじゃないですか。だから、だったらおもろいゲームをプレイした方がいいですよね。で、だったらゲームクリアしたいですよね。っていう話で。まあそういう、バイブスでね、人生を生きてるんですけどね。まあどうせね、死んだら何も残んないんでね。まあ言ったらね、ちょっと本当暑すぎですけど、言ったら、まあ、例えば、まあ普通に働いて、で普通に結婚をして、普通に家庭を持って、普通に幸せに暮らすっていうことも絶対できると思うんですよね。僕のこの、ハピアビリティなら、この現状を幸せと思う力ですね。ハピアビリティ。
僕のこのハピアビリティはね、現状幸せと思えるからね、どんな状況でも。なんで、まあ、別にね、普通に暮らすっていうとちょっと、いろんな誤解があると思うんですけど、いわゆる、1900年代の、日本人の幸せみたいな。そういうのをね、全然許容できると思うんですよ。でもね、せっかくのゲームだったらね、やっぱもうちょっとおもろいゲームにしたいですよね。ということで、まあね、いろんなことやってるんですけど、まあちょっと話は逸れたんですけどね。僕は、だから結構自分がやることでね、ゲームみたいなもんなんですよ。皆さんで言う、というか、まあゲームが好きな人で言う。ゲームって大体みんな好きなものとしてやっぱ入るじゃないですか。で、まあ、僕にとっては、そういうね、ブランド運営とかね、これゲームみたいなもんなんですよ。だからもう本当起きたらすぐやりたくなるんですよね。だから起きてから、もうパソコンいじって、で、米炊いてる間にパソコンいじって、で、米が完成したら朝ごはん食って、で、パソコンいじって、しかも、なんとですね、僕の家、ワンルームなんですよ。だからね、これ何を意味するかっていうとね、ずっと同じ場所に座ってるんですよ。しかも、地べた。僕の家ね、作業する椅子がないんですね。ということで、地べたに座ってね、せっせこせっせこ、パソコンいじってるんですけどね。これが辛い。いや、本当にね、ゲームしてる間ってやっぱ無意識になるじゃないですか。もういつの間にか時間過ぎてみたいな。そんなんでね、朝からね、パソコンいじってたらもういつの間にかね、夕方の4時とかになってるんですよ。で、4時とかになって慌てて散歩に行くみたいなね。運動習慣を維持するためにね。とかしてるんですけど、マジで、お尻が痛くなりすぎるんですよ。もう尾てい骨というか、お尻の骨が、もうすり減るんじゃねえかってぐらいね、ずっと座ってるんで。しかもなんですよ。これがね、涼しかったら耐えれるんですけど、クソ暑い。だから、じっとしてられないんですよね。暑すぎて。だからもう、ちょっとしたらすぐ立って、どっか、ワンルームの中を歩き回って、で、自分の体にね、こうやって歩いたか、勢いで風を当ててね、ちょっと涼しくするみたいなことやってるんですけどね。そういう感じでね、もう午後4時までいつの間にかね、気づいたらやってて、で、慌てて散歩に行ったら、もうずっと座ってたんでね。もうずっと、なんて言うんだろうな。ずっと座ってパソコン見てるんですよ。だから、もう普通に頭痛くなるんですよね。で、頭痛くなって、で、しかも外も別に言うて蒸し暑いから、蒸し暑い中で、運動して、歩いたり、時には走ったりして、で、蒸し暑い中、それするとどうなるかっていうと、もっと頭痛くなるんですよね。で、もっと頭痛くなって、それで、スーパーに買い物に行って、帰宅して、で、ご飯食って、みたいなことするんですけど、もうずっと頭痛いから、YouTube とか Netflix とか、Spotify でラジオ聞いたりとか、いろんなことをするんですけど、もう、できないんですよね。もう、何にもやる気が起きなくなる。本当に、ただでさえ頭が痛いのに、さらに、もう今とかマジで、蒸し暑すぎて、一体、何を自分はしたいんだろうって感じですね。もう今。YouTube も見たくないし、Netflix も見たくないし、てか全部トライしたけど、もう本当に耐えられなかった。もう、どんな動画とかどんなコンテンツを消費したって、あ、もう無理ってなって、ちょっとやめちゃうんですよね。って感じでね、どうすればいいですかね。もう本当暑すぎて、耐えられないですね。っていうお話でした。で、ちなみにですね。ちょっとブランド運営のね、進捗を話しておくとね。前言ったじゃないですか。次なる課題は、何だったっけな。なんて言ったっかな。どこまで言ったかな。次の課題は、閑散期。だからアパレルって、ニッパチと言われる2月と8月が閑散期なんですよ。全然売れないんですよ。
だからそのニッパチ対策をどうするかっていうのを確かね課題として発表したと思うんですけどね、その課題解決がね行えました。もうその当日に、もう本当に数日前なんですけど、まあ結論、越境 EC をする。はい。つまりまあ海外にも売り出していくっていう形ですね。まあ日本だけをターゲットにしているから2月8月に売れないわけであって、例えばそれはインドとか、まあアメリカはちょっとわかんないけど、まあイギリスもわかんない、フランスもわかんないけど、まあどこだろうな、なんか赤道に近いところだったら多分ずっと半袖が売れるし、北極南極に近いところだと、ずっと長袖が売れると思うんで、季節ごとによってそのターゲティングを変えていって、主要ターゲット、つまり例えば、まあ、普通にニッパチ以外はもう基本日本で販売してもいいし、まあ、他の海外も売れていいと思うんですけど、例えば8月に関してはインドをメインターゲットにするとか、まあ、インドネシアとか、まあ、赤道近めのところをメインターゲットにして、で、そこに向けて自分のね培ってきた広告運用をしていって、そこで売り上げを立てていくと。で2月に関してはまあそれこそヨーロッパの北の方とかそういうところで、あれをしていく、販売していくと。はい、これによってね解決できましたね。っていうのもね、そのやべ、暑すぎて全然頭が回んないですけど、そう、そのニッパチ対策をどうするかっていうのをこの前の動画で言って、その後に風呂に入りながら考えたんですよ。そしたら、今自分は D2C の知識があるから、運営能力がやっぱ培われてきたから、じゃあ別ブランド立ち上げて、しかもその別ブランドはアパレルじゃなくて、なんかその季節ごとになんか売り上げの高低差が激しいみたいなブランドじゃなければ、なんかそのニッパチを補填できるなっていう、ニッパチの売り上げを補填できるなってイメージがあって、最初帽子ブランド作ろうかなって思って、で帽子をなんか作るやり方を考えてたんですけど、でもよくよく気づいたら、なんか海外に向けた新しいブランド立ち上げたらいいんじゃねと思って、で海外に受けそうな新しいブランドを考えてたんですけど、さらによくよく考えたら、あれ普通に今やってるブランドを海外向けに売ればいいんじゃねっていう結論になって、そうなりましたね。本当にね、なんかやっぱイノベーションって制限から生まれるんだなって思いましたね。だって普通だったらこのニッパチが売れないっていうこの制限がなかったら、普通ずっと日本で売るじゃないですか。でもこれニッパチっていうちょっと谷があることによって、新しい方向に、への発見があるというねことで、まあね、しかも海外って本当に D2C が発達してからマジで売れやすくなってるんでね、なんか本当にいいと思いますね。でしかも海外市場も取れるってことは、より一層売り上げがこう安定しだすというね、日本だけに依存していないっていうね形が取れるんでいいなって思いますね。あとなんかあったかな、あとまああとは親がね冷凍おかずを送ってくれるということで、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。あとは何かあったかな。あ、最近ですね。ラランドと霜降り明星にハマってます。はい。ラランドと霜降り明星ね、おもろいっすね。もう、いろんなコンテンツをね、拝見してますね。拝見、拝聴。いろいろしてますね。まあこんぐらいですかね。はい。ということで、本当にね、暑かったらね、本当にやる気もなくなるし、もうじっとしてられないんでね、
皆さんもお気をつけください。ありがとうございました。